皆さん、おはようございます。本日は花丸学校の設立記念日でもあり、始業式でもあります。思い起こせば半年前に、私たちは激しい戦いの末、東京の地上を取り戻すことができました。けれども、その後も私たちは、地上に住むためにはたくさんの問題を解決しなければなりませんでした。地上に残された腐敗生物の殲滅、東京都外で未だ生息する機械生物の侵入を防ぐためのバリケードの設置、食料問題に、慣れない太陽の光による日射病、私たちが今後地上で快適に暮らすためには、まだまだ解決されていない多くの問題に立ち向かわなければなりません。だけど、みんなと笑って遊べるこの学校があれば、どんな困難でも乗り越えることができる。私は心からそう思います。花丸学校は希望と笑顔の遊び場です。ひさこはみんなといっぱいいっぱいこの学校で楽しい思い出を作りたい。以上、学級委員長ひさこからの挨拶でした。それでは皆さん、起立、気をつけ。